こういうとこでやろうとしてるところがちょっと大変なんだよ。全然できない。大丈夫、俺も最初全然できなかった。おお。さあここでコッパに火をつけて、早くコッパに火つけて。あ、コッパに火をつけるとはこういうこと？そうそうそう。火ちょっとコッパにさ、ちょっとつけて。おお。